ネタバレなしの映画紹介です。動画配信サービスや、レンタル DVD で、比較的簡単に見ることのできる映画をご紹介します。今回は、黒バラ商店。監督は、熊代辰巳。1975年の作品です。非合法なブルーフィルムを芸術と言い切り、その制作に執念を燃やす、その男は、歯医者で出会った幾代の弱みを握り、なんとか自作へ出演するよう、言葉巧みに勧誘しますが、果たして、というお話です。出演は、岸田新、谷直美、セリメイカ、高橋明ほか。原作は藤本義一。帰ってきたウルトラマンなど、つぶらや特撮にレギュラー級で出演する、お子様にもおなじみの岸田新が、見た目も個性的な大阪のおっさんを開演。70年代の道頓堀や心斎橋の風景が懐かしい、日活ロマンポルノの名作の一つです。最後までご視聴いただき、ありがとうございます。できましたら高評価、チャンネル登録をお願いします。